舞台にも世界屈指の観光地、この美しい絶景が和歌山市駅から車で20分のところにあるという。アマルフィがあるぞ。アマルフィ、どんな感じかな。アマルフィ、まさかあれじゃないよね。あれかな。落とすな。ちょっとね、まだ言ってるのかな。これだもんね。これだよね。ちょっとね、言いたいことは分かるから、すごく分かるけど、オリジナルに比べちゃうと、ちょっとね、こんにちは、こんにちは。キャプテンの方ですか。はい、キャプテンの方です。というけれども、あの、日本の参加たちを、よう、もっと思ってたら、なるほど、これはなんとなくこれを言ってるのかなと思ったんですけど、これですね、やっぱ。これですね、なるほど。こんな、こういう感じで。うん、いや、ちょっと色がね、若干アマルフィの方が派手なんですよね。これがもう日本のアマルフィ。で、実際そのアマルフィって言って、どのぐらいに効果になるんですか。そうですね、あまりない。あまり感じられない。そうそう。